さくて。今もう9歳と8歳なんですよ。そうね、おじいちゃんなんですよ。いうのはいつもできないね。できたじゃん。やつ食べる。やつ食べる。でっていうか、おいで。おいで。綺麗だ。ね、ほんのちょびっとしかないでしょ。いい？食べなよ。いやでもな、あちこち開けちゃうとな。でも開けちゃおうかな。バブーちゃん。ちゃんたちは食べられないけどね。
ママさんだ。また放流するの。人が多い時はここ本当は1日1回なんだけど2回とか3回ぐらい放流してくれる。放流するとすごい、まあ、そんなずっと釣れないけど釣れやすくなる。あそこでもそうだったよね。噂で。東やね。暗いな。見えない。全然ないよ。美味しそうだね。はい、こっち。美味しそうだね。ここちゃんとこっちに来て食べた方がいいかな。うん。床降りて。よし。食べる。よし。美味しいイブ。うまい。頭下げなかったら私取れない。いいな。どうしたの？いいよ、そこいて。外出ないで。ブーはどこ行った？似てるよ。まあ、なんだから。ダブー。ダメダメダメ、出ちゃダメ。お座り。いい子。ブーできたかな？
気になるの？何がいるの？おいで。ブーブー。あ、そっか、ブーたちもいつもこれ食べるもんね。いや。いいよ、歩いてて。